おはようございます。数学のともに朝から古文単語、本日はおぼつかなしを紹介します。この単語は元気で覚えましょう。おぼろから来るぼんやりとしてはっきりしない状態のこと、例えばおぼろ月なんて言われたらちょっとほのかに霞んで見える月のことを指しますよね。そこからおぼつかなしという単語にスライドしてあげると覚えやすいんです。丸一番のはっきりしないという訳し方、これが元気です。まあ、なので先行きが見えずにはっきりとわからないからこそマイナスのニュアンスで不安だとか気がかりだなんていう現代語訳を持っていってあげるとバッチリですよね。さらにプラスもマイナスもまあ中立的な意味合いとして、この先どうなるかわからないから早く見たい、待ち遠しいななんていうニュアンスを表現することだってできるわけです。しっかりと元気のはっきりとしない感覚から派生して覚えてあげるとめちゃめちゃわかりやすい単語ではないでしょうか。ということで今日も一日頑張りましょう。いってらっしゃい。